私もなんか見込みだから。あ、長尾さんとかあるの。書いたらいいです。長田さんとか赤い。なんか企画をついてきてしまって、それであるある。行ったら、すごい新鮮な匂いしてるんだけど、良ければどうぞ。全然臭くないですね。良ければ。全然臭くない。良ければみんな行こうかなって。それでこう足を踏み入れたら、すでにその日やった鹿ちゃんのその他